はい、皆さん、釣り京です。前回ね、ブラックバスの去年の釣り方を振り返って説明させていただきました。いつもご視聴ありがとうございます。そしたらね、次、最近ね、もう夏はめちゃくちゃ暑いでしょ。で、冷たいね、最近売ってるじゃないですか。エアっていうか、ああいうの買わんともう、年々年いっても危ないですよね。年齢関係なく本当に恐ろしい暑いんでね。バスはもうちょっと炎天下でやってられへんね。一回だけ行ったけど、それでももう短時間しかできへんかったね。で、ちょっと危ないし、これは思ってもっとその2年ぐらい前から、これは体が危ないから、で、携帯もね、熱持っても撮影続行できないんですよ。これどうしようかな思って。で、まあ僕、渓流もやっとったんで、もともとは、小学校からブラックバスやってるけど、その前は渓流やってたんですよ。渓流とか普通の川魚。お父さんにちっちゃい頃、川魚、魚釣り教えてもらって、それで魚釣りが好きになったっていうのも過言ではないんですよね。ブラックバスはその後やけどね。やっぱりルアーで釣るのが好きやから、そんな感じで、なんちゅうの、バスしたいんだけど、もう、年々年いくとね、やっぱりもう危ない。多分若い人でも危ないから、本当に、熱中症だけはね、気をつけてくださいね。ほんま危険っすよね。暑さが尋常ないですよね。ほんで、ちょっと渓流を夏休み企画っていう感じでね、去年ぐらいからやってますので、また見てくださいね。それをちょっと話をさせていただきます。昔はね、お金のかからへん、もう最近お金かかるでしょ、どこ行っても。ね、管理のね。昔はそんな、なかったんですよ。ほんと僕の家の近所やったら、全然金かからへん川で、何でもおったんですよ。アマゴもおったし、多分ね、ヤマメもおったと思うんやけどな。いろんなおったんですよ。それがね、もうそっから30年以上経ってんやけど、全然おらへんなってますね。鮎はいいんだけど、おっても川睦と、なんだな、あいつ、及川ぐらい。もっといましたよ。及川でもすごいのおったからね。だいぶ生態変わってきましたね。もっと、違うとこ遠征行けばええんやけど。で、ちょっと今回は、今年の夏は、お金のかかるところ、ちょっと上の方行ったらね、お金かかるんだけど、そこには、イワナもいるし、アマゴもいるし、全部鮎もいるし、もちろん。で、カワムツ、ハヤ。あと、多分いろんなのおると思うんやけどね。で、そこへ行ったんですよ。これは行ったら釣れるやろってことで。夏。涼しいんでね、やっぱり山奥やから水も冷たいし、森林に煽っててね、炎天下にならへんから釣り続けられますね。ほんまにね、おすすめですわ。空気もいいし、マイナスイオンやし。で、それで行って、またその動画も見てくださいね。で、ルアーマンやし、スプーンとかちっちゃいミノとかね。こういうちっちゃいミノとかね。ね。で、こうちっちゃい、渓流のクランク。かわいいでしょ。こんなとかね。だから缶釣りで使うやつですよ。で、ちょっともうちょっと大きいやつ。これ、ちなみにメガバスのグリフォンやけど、ね。知ってるかなグリフォンやったよな。とか、で、こういう、ラパラの、これ知ってるかな ?K9 やったかな間違ったらごめん。これ。ね。新しいでしょジョイント。ザ・ジョイントこれですよ。とか持って行ってて、で、やっぱり、餌でもね、ものすごく種類あんねんね、あれね。黒皮虫やったっけあと、平田虫とかいっぱいあるでしょ銀パケとか金パ、ちょっとわからへんやけど、それを取んのも面白いね。面白い。
うん。で、それによって食う魚、種類がちゃうとかね、あるんですよ、皆さん。経理の人はよく知ってはると思うけどね。うん。で、このスプーンですよ。スプーンでもね、こんなちっちゃい、こんなちっちゃいスプーン。ね。これダイソーのちなみにスプーンやけど、ね。これで釣れたんですよ。おで、でっかいのやったら、でっかいとか、まあ重さがちゃうからでかいねんけど、こうやったらね、5グラムのスプーンとか、ね、ね、こんな感じ。うん。こんなんを駆使して、挑戦行ったんですの。お金かかるところで。3000ですよ。3000。高いですね。ほんで行って、うん。で、革物は釣れたんだけど、これは、ジグスピーナかな。うん。こんなん持っててね。うん。行ったんだけど、あの、アマゴが釣れへんかってね。やっぱり餌もあんのかなと思って。で、そもそもアマゴ見かけへんかったね。でも、見かけるもんではないんかな。うん。まあ僕が攻めた場所が悪かったかもしれんやけど、そこには絶対いるんですよ。エリアで入ってますからね。うん。いいひんかった。うん。もっと、濃厚ないっぱいいるところの川行けば、ね、釣れたかもしれないけど、今回はでもそこ有名な人、だって、YouTube とか、フィッシングテレビとかで、放映してるところやしたもん。さあのにいいひんかった。多分ね、人気すぎてもう、全部、ほとんど釣られたんね。ああ、多分ね。だから一番悪い時行ったかな、って。もっと早めに行かなあかんね。寒い時とかね。ああ、でも夏行っときたい。寒い時はバスの方がいいからね。僕はね、うん。こんな感じ。でも楽しいっすわ。餌も種類はいっぱいあるし、ルアーもいっぱいあるでしょ。うん。またバスとはちゃうね。本当に正確なキャストもいるし、で、意外と当たりが分かりにくいね。スプーンとかやったらね。だからバスやってる人だったらぜひやってもらいたいな。ああ、めっちゃ勉強になりますよ。うん。本当に。僕もそうですもん。スピナーベイト上手になったのは、このスプーンからですよ。うん、そんな感じですね。はい。またその動画も見てくださいね。で、秋になって、海行きました。海。で、海ね、僕はずっとYouTube する前はもうめっちゃ行ってたんやけど、毎年行ってたんですよ。秋。で、特にタチウオ好きで、えーっと、夏のタチウオってあるんですよね。夏タチって言うんやけど、大体ね、夏のお盆ぐらいから釣れ出すんですよ。一気にガッて。うん、そういう、ピークな時期があるんですよね。うん、そういう時に、よう行ってたんやけども、年々釣れへんようになってますわ。うん。まあ、大阪の話ですけどね。うん。最近本当に、厳しくなってる。なんでやろ。生息変わったんかなと思って。うん。和歌山でも最近、ちょっとだんだん厳しくなってるみたいですよ。うん。一応ね、あの魚もね、年中釣れる場所もあるんですよ。もうちょっと遠征すれば。淡路島とか行ったらね、うん、和歌山でも年中釣れるとこあんねんけどもね、うん、そこまで行く日が取れへんのですわね。うん、ほんで、去年行った大阪の、何やったかな、なんちゅうの名前。ちょっと名前忘れてんやけども、橋より南のところで、え行って、そこ初めて行ったんですよ。うん。で、何を狙いに行ったかって言ったら青物。うん。でね、僕はね、YouTube を始めるのに、青物を釣ってるシーンをずっと撮りたかったの。うん。YouTube 始める前はいっぱい釣ってんねんね、ブリとかもね。釣ってんねんけど、だからこそ釣ってるシーンを撮りたくて YouTube 始めたのもあるんですよ。うん。ブラックバスもそうやけどね。ブラックバスの60もかなり釣ってるんですよ。釣ってんねんけど、YouTube 始めてから釣れてへんねんね。うん、まあ、行ってる回数も少なすぎるけど、そうやけども、なかなかね、取れへんかって、今年、一発行ったんですよ。そし
釣れたんさ。もうサイズともかく、自分としては YouTube で青物と格闘してるシーン、嬉しかったね、自分でも。やっぱり嬉しい。食べても美味しかったしね。だからぜひね、ブラックバスとか違う魚少々、海の青物やってみて、しびれますぜ。あれハマる人はほんまわかりますわ。引きがちゃうもん。走る。ギーですよ。ガーンもですよ。ゴーンですよ。バスなんかちょんちょんでしょ。ガーンでしょ。バスでも、ほら、水門塾とか、消える給油ってあるけども、そんなんちゃいますよ。空幕ですよ。ゴーンですよ。食い方がね。ゴーンって感じ。で、ついでルアー紹介しますけど、昔はね、ビーフリーズとかよう使ってました。知ってるかな、ビーフリーズって。あとはブローウィンっていうミノーとか、またね、海のおすすめミノーもね、紹介させてもらいますけどね、プラグね、いろいろあるんで。で、最近ハマってるのが、やっぱりみんな紹介したんだけど、やっぱりセットアッパー。これは一番大きいサイズやけども、で、どうかなと思って、最初、ちょっと、これぐらいの、これ97なんですよ。こっちは145やけど。ね、全然ちゃうでしょ。ね。で、この、ちっちゃい方からして、ちょっと、シーバスでも釣れたらいいかなと思って、いう感覚でやったんですけども、あかんかって、で、これは、ね、結構人おったんです。で、それもまた説明してもらったのに、見てください。んで、ジグはね、最近ちょっとブレードつけたりとかね、流行ってるじゃないですか。そんなん昔から分かってたんやけどね。でもそうやけど、やってみよう思って。で、これはジグプラ僕好きなんで、ジグプラの、ブレード付き、やったりとか、あとはメタルバイブル、これね。これね。これもジグパラブレードかな。ってやつね。やってたりとかして、なんとかローテーションしてたんやけど、ちょうど僕がやってるとこはブレイクラインやって、これはここやろっていうことで、確信得て、もう掘り続けました。ほんで、ローテーションして、やっぱりもう一回これに書いた途端、3投目ぐらいに来ましたね。よかった。そんな全然、事前に調査してませんよ。全然、行き当たりばっちりですよ、あれ。それ嬉しいですよね。動画で撮れたことが。嬉しかった。最高ですわ。それが、去年の私の、渓流と海の思い出やね。で、渓流ね、ほんまに嬉しかったんが、油ハヤってあるじゃないですか。あいつをスプーンで釣れるのは思ってもいないんかったね。釣れるんですね。びっくりした。で、最近ほら、鮎をミノーで釣るのは引っ掛けるみたいな感じで流行ってるじゃないですか。あれもしたいね。で、追い川もルアーで釣れるらしいですよ。ねえ。川ムツはもう本当は僕、スプーンで釣れるとは思ってなかったんですよ。それぐらい。あいつは、よく釣れて毛針とか、そういうなんかなと思ったけどね。釣れますね。スプーンでね。で、あとね、渓流でね、って思ったんが、ウグイ釣れたんですよ、ウグイ。あいつね、僕はね、ほら、もっと河口エリアとかによく見かけるんで、その辺があいつの生息域かなと思ったんですよ。めっちゃ上流にいましたよ。しかもこんなサイズが。ねえ、いるんですね。だからもう初めてで、知ってる人は知ってあると思うけど、僕にしては初めてで、めっちゃ嬉しかった。だから本当に、上流でもちょっと下行ったら川むつ、ちょっと上行ったら早、追い川、上流行ったらイワナ、アマゴ、もしくはウグイ、いるんですね。生息域がちゃうんですよ。また面白い。もっと、まだね、今年まだ、追求していきたいなと思います。はい。ああいう
鮎をちょっとルアーで仕留めたのかな。うん。餌でも釣れるみたいだから、それも挑戦したいし、ね、餌も食うんですね。じゃあ初めてなんですよ。でバスも面白いけど、いろんなことを勉強して、バスにもね、活かせたらええと思ってるんで。海もそう。だからルアーでね、僕もいっぱい紹介したこといっぱいあるね。また待ってくださいね。それはやっぱり釣ってから紹介してきたと思いますんで。はい。そんな感じで、来年の振り返りましたけども、海編と渓流編でした。はい。ぜひ、よかったら振り返ってみてください。はい。ありがとうございます。次はね、冬の、リバーおすすめソフトルアーとかハードルアーとかしようかなと考えてますので、また見てください。お願いします。